なんだそれは。マフラーよ。東京の冬は寒いって言うから。そっか。はい、今日は寒くなるって。いい。でも今日はいい。行ってくる。結局あのマフラーは使ってもらえなかったのよね。今思うとあれは照れてたんだわね。仕方ないからあのマフラーは自分で使ったのよね。